していきますので、同じ時間でも満潮の日もあれば干潮の日もあればと。僕たちは満潮のお昼が満潮の時しか運行していませんですね。しかも1日3時間ぐらいしか運行できませんね。ちょうどドンピシャで満潮の時じゃないとダメなので、だから乗れて残っただけでも実はラッキーなね、そんな船でございます。で、干潮になると大鳥の下まで砂浜になります。今日も潮がよく引きます。今船がいるこの下も砂浜に変わります、ね、だから宮島に初めて参拝になります、ね、だから大鳥くぐったら皆さんで一緒にお参りをしましょう。で、神社からお賽銭箱も預かってますので、堂々と遠慮なさらずにお参りをしてください。お祭りされている神様は、アマテラス大神の三姉妹のお姫様です。座右の来月から、今が見納めであってですね、平安時代平の清盛が初代畳3畳分あります。ではお参りをしていただきますので、神社前、正面ですね、お向きください。はい、座ったままで結構です。どうぞ二礼二拍手、お願い事をして一礼です。では皆さんお願いします。左側を抜けていきます。